学ぶことを愛するあなた、今回の深掘りセッションへようこそ。想像してみてほしいんです。キャンパスからパソコンが1台も消え去った大学を。見渡す限りデスクトップ PC が全くないという状況ですね。そうなんです。なんだかディストピア SF の始まりみたいに聞こえるかもしれませんが、実はこれ、現実の話なんですよ。ある巨大な教育機関が生き残りをかけて、これまで使ってきた900台もの教養 PC を文字通り捨てるという。はい、デジタルトランスフォーメーションの最前線の話ですね。これは単なるコスト削減の話ではないんです。違うんですね。組織の予算構造とか空間の意味というものを根本から変える非常に野心的なパラダイムシフトなんです。いやー、ワクワクしますね。あなたもカフェとかホテルの Wi-Fi につなごうとして、謎のログイン画面と10分間格闘した末にオンライン会議に遅れたなんてイライラする経験一度はあるんじゃないでしょうか。まあ誰しも一度は経験があるし、フラストレーションですよね。ですよね。今回私たちが深掘りするソース資料は、大学 U という高等教育機関の内部資料です。膨大なネットワーク構築計画書やビジョン 2020X と呼ばれる戦略的最新計画の束ですね。はい。今回のテーマはズバリ PC 教室モデルから BYOD、つまり個人端末持ち込みへの完全移行と ICT インフラの根本的再審です。ネットワークインフラの話って聞くと、ケーブルがどうとかルーターがどうとか専門用語ばかりの退屈な話だと思っていませんか？確かに無味乾燥に思えるかもしれませんね。でも実はこれ、組織のお金と空間の使い方を根本から変えるめちゃくちゃドラマチックな戦争戦略なんですよね。一緒に紐解いていきましょよろしくお願いします。う。では早速ですが、なぜ彼らはそんな大事術に踏み切らなければならなかったのか。組織が大きく動く裏には必ず強烈な痛みがありますよね。もちろんです。資料を読む限り、その大学 U の現状というのは、控えめに言ってもかなりカオスな状態だったようですが。もっと率直に言ってしまうと、現状のユーザーエクスペリエンスはほぼ崩壊しかかっているんですよ。崩壊しかかっている。それは深刻ですね。はい。学生たちへのヒアリング結果を見ると、お昼休みなどの混雑する時間にインターネットに全くつながらないとか。一番使いたい時間帯なのに。あとはポータルサイトの認証画面すら開かないといったフラストレーションが爆発しています。これはもう単なる不便で済まされる問題ではないんです。学ぶために大学に来ているのに、システムにアクセスするだけで一苦労となれば、そりゃ学習意欲もそがれますよね。その通りです。教育の効率化を阻害する最大のボトルネックになってしまっているんです。なるほど。つまり今のネットワークは自己主張が激しすぎるわけですね。何か作業をしようとするたびにパスワードを入れてとか、今は混んでるよって邪魔をしてくる。まさにそんな感じです。例えるなら、水道の蛇口をひねるたびに水圧を気にしたり、いちいち水道局に利用申請書を出さなきゃいけないような異常事態ですよね。その水道の例えは非常に的確ですね。インフラの理想というのはひねれば当たり前に水が出ることですから。そこで資料に登場する非常に重要なキーワードがあるんです。それが無色透明なインフラという概念です。無色透明ですか？はい。学生が自分の持ち込んだ端末、つまり BYOD をキャンパスのどこで開いても、ネットワークに接続しているというプロセス自体を一切意識せずに、即座に学びに没頭できる状態のことです。なるほど。つなぐ作業を意識させないんですね。これを実現するために Wi-Fi6E や Nevin といった最新規格でキャンパス全域をカバーする計画が立てられています。最新の規格ですね。はい。さらに一度のログインで全てのサービスにアクセスできるシングルサインオン環境の構築も計画されています。要するにインフラが完全にコロコに徹する環境を作ろうとしているんです。インフラが完全に裏方に徹する。それは本当に素晴らしい目標だと思います。でもちょっと待ってください。はい、何でしょうか。資料の予算計画の項目を見て驚いたんですが、最新のワイヤレス環境を作るためにわざわざ壁を壊してカテゴリー 6A とか7の有線ケーブルを新しく施設し直すことにとんでもない額の予算を割り割いていますよね。そうですね。今は全てがワイヤレスの時代じゃないですか。なぜわざわざ見えない壁の中の物理的なケーブルにそこまで投資する必要があるんですか？なんだか時代に逆行しているような気がしてならないんですが。一見すると矛盾しているように見えますよね。ワイヤレスにするのに優先を強化するなんて。そうなんですよ。
でも実は空中に無色透明な Wi-Fi を飛ばすためには、それを根底で支える壁の中の物理的な線、つまりバックボーンが極めて強靭でなければならないんです。なるほど。Wi-Fi の電波も結局はどこかのルーターから有線でネットワークの大元につながっているわけですからね。その通りです。家庭用の Wi-Fi ルーターなら線をポンとつなぎ替えるだけで済みますよね。ええ、自分でパパッとやっちゃいます。でも、巨大なキャンパスだと全く話が違います。分厚いコンクリートの壁とか天井の裏に何千本という太くて重いシールド付きの導線ケーブルを張り巡らせるわけです。何千本もですか？それは大工事ですね。ええ。Wi-Fi 6E とか7の性能を極限まで引き出すには、この根底を支える有線部分が 10Gbps という超高速通信に対応していなければならないんです。もし対応していなかったらどうなるんですか？そこで強烈なボトルネックが起きてしまって、結局無線柄も遅くなってしまうんですよ。なるほど。見えない Wi-Fi という枝を豊かに茂らせるためには、壁の中の管とか根っこを太くしなければならないと。まさにそういうことです。でも、なぜ今一気にやらなければならないんでしょうか？予算もかかることですし、段階的に進めるわけにはいかないんですか？実はですね、インフラ建築の非常に泥臭い現実がそこにあるんです。泥臭い現実。建物の壁や天井をひっぺがして配線をやり直す大工事というのは事業への影響も大きいですし、一度構築するとリース期間なども含めて7年から10年は変更ができないんです。10年も変えられないんですか？はい。もし今目先の予算をケチって古い配線のまま妥協してしまうと、2030年代半分には確実に技術的な陳腐化を招いてキャンパス全体のネットワークが麻痺してしまいます。だから資料の中で、それを不作為の負債という強い言葉で呼んで、警戒しているんですね。そうです。今何もしないことが将来への巨大な借金として仕掛かってくるわけです。恐ろしいですね。だからこそカテゴリー 6A や7といった次世代の物理配線への統一を後戻りできない戦略的投資として位置づけているんです。なるほど。これは将来を見据えた将来公認化、専門用語でいうフューチャープルーフの根幹をなす決断なんですよ。非常に納得がいきました。物理的な基礎を巨大化させなければならない理由はクリアですね。でも、ここからが組織論としてさらに面白いところですよね。予算の話ですね。はい。基礎を大きくしたことで、今度はその中を流れるものと、お金の使い道が劇的に変わっていくわけじゃないですか。そうですね。先ほど触れた学内にある約900台の共有 PC の話につながってきます。900台。大学 U が掲げるビジョン 20XX では、この900台の PC を段階的に撤去していくんです。そして学生全員が自身の PC を持ち込む BYOD へと完全移行するロードマップが敷かれています。これまではPC 本体を買うお金ももちろん、壊れたら修理して OS をアップデートして数年ごとに買い替えて、という維持費に莫大な予算と人的リソースが吸い取られていたわけですよね。資料ではその維持費こそが組織の財政を圧迫していると指摘されています。なるほど。新しい教育手法への投資を食い潰す最大の要因だと。ですから BYOD への移行は単なるコストカットではないんです。と言いますと、これまで端末というハードウェアの維持に消えていた予算をネットワーク基盤の品質向上や AI を活用した新しい教育サービスへの投資へとシフトさせることを意味しているんです。つまりこういうことですよね。これまで会社が全従業員に社用車を買い与えて、車検代とか修理代を払い続けていた。でもそれを全部やめて、各自のマイカーで通勤してくれと。その代わり浮いたお金でマイカーが全速力で走れる最高のスーパーハイウェイを建設するぞと。まさに維持から投資へのパラダイムシフトですね。その例えはすごくわかりやすいです。ありがとうございます。
でもここで一つ素朴な疑問が湧くんですよ。何でしょうか？スーパーハイウェイを作ったのはいいとして、6000人もの学生が一斉にマイカーで走り出したら、結局は大渋滞が起きませんか？ああ、トラフィックの問題ですね。ええ。しかも最近の学生は PC だけじゃなくスマホで SNS を見たりタブレットで動画を回したり一人で何台も同時にネットワークにつなぎますよね。それはネットワーク管理所が最も恐れるシナリオです。だからこそハイウェイをただ広くするだけではなく、極めて高度な交通整理の仕組みが導入されるんです。交通整理ですか？はい。そこで大学Uが計画しているのが、Mac アドレス認証と動的 VLAN を組み合わせた制御システムです。その動的 VLAN というのは、具体的にどうやってトラフィックを制御するんですか？ネットワークの入り口に学生証をチェックするドアマンが立っているわけでもないですよね。そうですね。仕組みとしては、まず学生が学びのために使う個人 PC の Mac アドレスを事前に統合認証基盤に登録してもらいます。Mac アドレスというのは？端末一つ一つに割り当てられた世界で唯一の識別番号ですね。いわば車に電子ナンバープレートをつけるようなものです。なるほど、ナンバープレートですか。はい。そして学生がキャンパス内で自分の PC を開いてネットワークにつなごうとした瞬間、システムが自動的にそのナンバープレートを識別します。ほう。もしそれが学習用に登録された PC であれば、システムは一瞬にして動的 VLAN、つまりその学生専用の目に見えない安全な通信トンネルを作り出して、そこへ誘導するんです。事前にナンバーを登録しておいた車だけが ETC ゲートをノンストップで通過して空いている専用レーンに案内されるような仕組みですね。その通りです。しかもこの仕組みはセキュリティの観点でも絶大な威力を発揮するんですよ。セキュリティですか？BYOD の最大の弱点は、学生が持ち込む様々な PC のセキュリティレベルがバラバラなことなんです。ウイルス対策ソフトが入っていなかったりとか。確かにそれは怖いですね。しかし、動的 VLAN を使えば、それぞれの端末の通信が論理的に隔離されるんです。ですから、万が一誰かの PC がウイルスに感染していても、大学の成績管理システムとか、他の学生の PC に被害が及ぶのを防ぐことができます。なるほど。セキュリティと快適さを両立しているわけですね。そうなんです。それに資料を読むと BYOD 端末である PC の通信帯域を確保するために個人所有のスマートフォンによる学内無線 LAN への接続を制限するというかなり踏み込んだ方針も検討されています。スマホはつながせないということですか？遊びの通信よりも教育に直結する通信を最優先に守り抜くというまさに徹底した交通整理のルール作りですね。いやー、インフラが整い、予算の使い道が変わり、ルールの整備も完璧ですね。となると、ちょっと視点を物理的な世界に戻したいんですが、はい。もし6000人が全員ノート PC を開いて、この見えないスーパーハイウェイで 4K の動画教材をストリーミングし始めたら、午後2時頃にみんなの PC のバッテリーが一斉に切れませんか？バッテリー問題ですか。どんなに完璧なネットワークがあっても、電源が落ちたらただの鉄の板ですよね。素晴らしい着眼点です。まさにそれがインフラ計画の成否を分ける泥臭い現実なんですよね。やっぱりそうですか。資料を全体的な視点で読み解くと、学習継続性という裏テーマが浮かび上がってくるんです。学習継続性。BYOD を全面化するということは、ネットワーク空間だけじゃなくて、物理的なキャンパス空間の使い方も再定義しなければならないんです。空間の再定義。例えば、900台の共有 PC が撤去された後の情報センター C という場所は、ただの空き部屋になるわけではありません。学生が自分の端末を持ち込んで、グループワークや主体的な学びに使うデジタル学習のコモンズへと姿を変えます。なるほど。共有の学び場になるんですね。箱の目的そのものが変わるんだ。そうなんです。そして、おっしゃる通り、電源問題への対策です。大学 U は、インフラ計画の不可欠な一環として、学習スペースにおける電源コンセントの増設や OA タップの大量配置といった極めて物理的な環境整備に大きな予算を割り添えています。見えないスーパーハイウェイの横に大量のガソリンスタンドを一生懸命設置しているわけですね。まさにその通りです。でも人間の方のサポートはどうするんでしょうか？全員が違うメーカーの PC を持ち込んだら Wi-Fi につながらないとかソフトが動かないといったトラブル対応でIT 部門の電話が鳴りやまない気がするんですが。そうですね。教職員だけで対応しきれるとはとても思えませんよね。絶対にパンクしますよ。だからこそ、人の役割も再定義されるんです。資料によれば、これまで PC の貸し出し業務などを行っていたコンシェルジュスタッフ、
つまり学生アルバイトですね。彼らの役割を再編して BYOD 端末の一時相談窓口として機能させることが計画されています。ああ、学生同士でサポートし合うエコシステムを作るわけですか。それはすごく賢いやり方ですね。はい。そして IT 部門の専門スタッフたちは日々の掛け消し業務から解放されることになります。そうか、学生が一時対応してくれますもんね。ええ。じゃあ空いたリソースを使って何をするかというと AI を活用した予兆検知システムの運用なんです。予兆検知システム？ネットワーク機器のログを AI に分析させて障害が起きる前に異常を検知して先手を打つんです。つまり IT 部門の役割が単なるサポートデスクからインフラの戦略的最適化へとシフトするわけです。なるほど。ハードウェアへの依存を減らして目に見えないインフラとそれを使う人のサポート体制に全振りしてるんですね。まさに究極の断捨離と再構築です。ええ。しかもこの話ってキャンパスの内側だけで終わらないんですよね。外の世界との接続、つまり学術情報ネットワーク N についてもかなりページが分かれていますが、ここも非常に重要なポイントなんです。学術情報ネットワーク N というのは日本全国の大学や研究機関を結ぶ超高速通信網のことです。超高速というのはどれくらいなんでしょうか？最大で400ギガビットパーセコンドという一般のインターネット回線とは次元の違う太さのパイプが大学 U には接続されるんです。400ギガビットパーセコンドですか？それはすごい。でもそれって学生の日常の学びにどう直結するんですか？例えばクラウド上にある学習管理システムへのアクセスや何十ギガもあるような重い研究データのやり取りが信じられないほどスムーズになります。はいはい。これまでは特定の重いソフトを使うためにわざわざ大学の PC 教室に行かなければならないというのが常識でした。よくある話ですよね。しかしこの超高速網と BYOD が組み合わさることで学生は自宅のベッドの上からでも安全かつシームレスにキャンパスと全く同じ質の学習リソースにアクセスできるようになるんです。つまり大学のネットワークという無色透明なインフラがキャンパスの物理的な壁を越えて学生の生活空間にまで拡張されていくということですね。ええ。大学 U が取り組むビジョン 20X は単に古い機器を新しいものに入れ替えるという話ではありません。デジタル時代においてどこにいても質の高い学びにアクセスできる環境を作り上げるための聖域なき生存戦略だと言えるでしょうね。さて、ここまで一緒に紐解いてきたあなたに向けて今回の深掘りセッションの要点を振り返ってみましょう。はい。大学 U が取り組む改革の本質は物理的な PC という目に見えるものの維持管理から脱却して通信の質やセキュリティといった目に見えないインフラへの投資へと大転換することでした。そしてその究極の目的は学生がテクノロジーの存在すら意識せずに学びに没頭できる無色透明なインフラを作り上げることですね。そしてそれを実現するためには壁の中の有線ケーブルを最新規格にするような目立たないけれど後戻りできない戦略的投資を真っ先に行わなければならない。そうです。将来の技術的陳腐化という不作為の負債を回避しなければならないわけです。これは非常に実践的な教訓を含んでいますよね。本当にそうですね。あなた自身の職場や日々の生活を振り返ってみてください。私たちは往々にしてすでに古くなった目に見えるシステムやものを維持することにばかり予算やエネルギーを使ってしまっていませんか？本当に常人にするべき目に見えない基盤への投資を怠ってはいないかということですね。目の前にある900台の PC を手放す決断が未来の自由なネットワークを生み出す。このトレードオフの思考はどんな組織や個人の課題にも応用できるはずです。物を所有する時代から体験やアクセス権を重視する時代への移行。これはもう社会全体のトレンドでもありますからね。そうですね。最後にあなたに一つ考えてみてほしいことがあります。はい。もし大学のネットワークが真の意味で無色透明になって学外のクラウドや自宅からでもキャンパスと全く同じ質の学びにシームレスにアクセスできるようになったとしたら、はい。未来においてキャンパスという物理的な場所の存在意義って一体何になるんでしょうか？それは非常に興味深い問いですね。インフラが完璧になればなるほど逆に物理空間の価値そのものが問われることになりますから。単なるインフラのアップデートの記録だと思っていた資料が実は学校とは何か、集まって学ぶ意味とは何かという教育の根本的な定義そのものを変えようとしているのかもしれないんです。全くその通りですね。その答えは
テクノロジーではなく、これからその空間を使う私たち人間がどうデザインしていくかにかかっています。今日もこの思考の旅にお付き合いいただきありがとうございました。ありがとうございました。次回の深掘りセッションでまた新しい視点を探求しましょう。